海神様は生贄だったお女子様を愛するようになって、そして辛くなっていった。お女子様は生贄になる前に地上に思い人がいたこと、自分のせいで二人の仲を引き裂いてしまったこと、お女子様はそれを一言も責めなかった。けれど海神様は彼女を愛すれば愛するほどどんどん苦しくなっていって、思い人を忘れられず隠れて涙するお女子様を地上に返そうと決めた。だけど海神様は知っていた。地上に残してきたお女子様の思い人はお女子様を失った苦しみに耐えきれず帰らぬ人となったこと。だからこそ海神様はお女子様から誰かを好きになる気持ちを奪った。その気持ちを持っていれば愛する人を失った絶望に耐えきれず思い人と同じ道をたどってしまうかもしれない。ないだ海はお女子様の心、もう激しく荒れることはない。愛を失った平静の心。